皆さんこんにちは。今日はですね、珍しくというか私ども初めてなんですけど、ペンションに泊まってみたいと思います。これから夢ペンション、ファニーポケットさんに向かっていきたいと思います。正面に見えてるのは八ヶ岳ですよね。これ清里に行く道だと思います。そろそろペンション到着です。ペンションファニーポケットさんに到着しました。こちらが食堂兼リビングみたいなところですね。今日は、ベゴニアというお部屋らしいです。こちらが突然お部屋でベッドルームになってるみたいですね。床暖が効いていて、はい、エアコンの暖房も入ってます。ここは楽天の評価5だったんですね。